まあ、前節も勝ちはきませんでしたけども、やることぶれることなくチャンスの数も作り続けましたから、はい、まあ、そういう意味では、はい、少し人も変わりましたけども、はい、誰が出ても大南がついてレオシルバシュート、おー惜しかったですね。そうですね、はい、ファーストシュートは名古屋レオシルバです。奪い取った名古屋です。マテウス、柿谷前に走り出していますが、サイドを変えて森下、折り返した、シュート、マテウスの左足一閃、先制点は名古屋。見事なゴールですね。そうですね、まあ、森下もよく見てましたよ、はい、で柿谷が前で引っ張ってマテウスフリーにしましたし、で深いところまで行かれたので柏の選手たちは本当ボールウォッチャーになりました、で瞬間的に空いた空間をマテウスが見逃さなかったと思いますし、我慢したと思います。そこに良いボールが来ましたし、まあ、そのあたり長谷川健太監督もゲーム前のインタビューでこの入りという部分を強調されてましたから、ミーティングではそのあたりしっかりおっしゃったかもしれません。ここでシュート、ランゲラック。そして中盤両チームとも人がしっかりいる形にはなっています。ああ、マテウスの左足か、直接狙っていった、ポストだ、ヘッドで押し込む、すごいの来ましたね、はい、これまあ、佐々木が飛んで枠にはもちろん飛んでましたし、で無回転で手や出したところから急激に落ちてきますから。そうですね、はい、マテウス、レオシルバ、柿谷も来ている。マテウス、マテウス、かわして柿谷、左足のシュート、ー佐々木止めました。惜しかったですね、いい形で入りました。三つ丸、小山津呼んでいますが、2人に囲まれました。狙っていったか、ランビラク、面白いところでしたね。マテウスサビオ狙いました、直接狙ってきました。中、マテウス、マテウスに通った、シュート、わずかに外れました。ファーサイド、ヘッド、フリーになりましたね、フリーでヘッド、森ですね。マテウス作業について細谷も強いプレッシャーをかけて、柏ボールに変わっています。マテウス作業、いいターンを見せます。アウトで出す、細谷シュート、ランゲラック、少しサイド動かしながら速いテンポで動かしたいんですけど、名古屋からするとボールの移動中のアプローチのスピードも、まあ、見事ですね。そうですね、はい、そしてマテウスガッツポーズ。ฝากติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube J League International ด้วยนะครับ Like Subscribe Get Push Notifications Like Subscribe Push notification.